いやー、やっぱり牧先生にお任せしてよかった。シンプルかつ機能的でありながら実に個性的な造形、惚れ惚れしますな。恐れ入ります。天候にも恵まれましたし、この分だと予定通り竣工できるでしょう。後日内装の確認に伺います。では。よろしくお願いいたします。いいね、現場最高。建設現場、それはガテンな男たちが集う楽園。躍動する健全な肉体にエロスな汗の香り。どの子にしようか。てめえこの野郎、もっぺん言ってみろ。ちょっと穴開けたぐらいでなんだよ。ああ、うわ、ちょっとちょっと、何やってんの君ら。ふざけたこと言ってんじゃねえぞ。ちょ待って、おい、その辺でやめとけよ。え、カノシウコ原作、ドラマ CD パンチ。いや先生、どうもすんませんでした。いいえ。あったあったあった。これ大きい。ボサッとしてねえできっちりわび入れろ。こちらの方はな、恐れ多くもこのビルの設計士。牧元春だ。すみませんでした。いいけど、喧嘩は何が原因？あの電気屋が親方に断りもなく壁に大穴開けやがったんだ。君は肩枠こう。いや、大きいこうたってんです。これでも結構使えるやつでして。使える人間には協調性もあると思うけどね。電気屋にそれがねえから殴ったんだ。家で図面ばっか引いてる建築家大先生には分かんねえだろうけどな、俺らにとっちゃ壁は大事な財産なんだよ。それをあの電気屋が強引に。分かった分かった。こーら暴れんな。よしよし、今ミルク入れくんな。あれ、マキさん久しぶり。前の現場以来じゃん。しのぶきゅん、この広い現場で再会するなんて、なんて運命的な。で、それ、その猫は。ん、こいつかわいいっしょ。し、しのぶ。え、しのぶ。おい、ちょっと、しのぶ。痛いよ痛いよ、しのぶ。もしかしてこのニャンコマキさんの？なんか嫌がってっけど。2週間前にいなくなってね。まさかこんなところで見つかるなんて。むーきゅー。ニャンタ。おう、大きい、飼い主見つかったぞ。え、1週間前にこいつが拾ったらしくて、以来ずっと子連れ出勤ってわけ。アパート猫不可なんだよな。これで一安心じゃん。いや、もう引き払っちまったんで。は？昨日の晩ニャンタのことで大家と喧嘩しちまって。じゃあお前今晩どうするつもりだったのよ。よっしゃ、大きい、うち来い。2、3日ならなんとかうちの同居人も。いいっすよ、アキさん怖えし。うち来る？うちの猫が世話になったみたいだし、新居決まるまででよかったら。え、それいい。でも俺さっきあんたを。それとこれとは別だろ。大人だからね。どうする？世話になります。でよ、フードは空っぽ、猫砂は汚れっぱ。お前いつもこんな生活してたのか。これじゃノラの方がよっぽど。こら、ニャンタ、まだ終わってねえだろ。おっと。ほう、これはこれは。あ、猫と風呂。
にゃんたが台所の生ゴミ漁ってて散々だよ。忍だよ、にゃんたじゃない。タオル貸して。は？忍が風邪ひいちまう。男同士で隠すことないだろ、早く貸して。くほらよ、うん、ほらおとなしくしてろ。ゴミとりあえずベランダに出しといたから、明日の朝こそ出すよな。ああ、明日は早いんだ。出してくれるよね。俺だって朝早いんだよ。よし、こんなもんか。あんなゴミ溜めてよく我慢できるよな。あんたって格好ばっか、まんま設計するビルみて。なんだって？見てくればっかで心がねえって言ってんの。にゃんたのことだって可愛がってるふりして勝手に満足してるだけなんじゃねえの。逃げるわけだ。別に君が俺をどう思うかは自由だよ。けど君が今侮辱したビルを体張って建ててるのは誰なんだ。よく考えたから口にするんだな。3番線電車が発車いたします。駆け込み乗車はおやめください。きめ細やかなベビースキンを裏切るスジキンボディ、さらにそのスジキンボディを裏切るパイパンデルタ、どうだ。どうだと言われても変態自慢としか。ガキは嫌いとか言って結局できしまってんじゃねえか。コータはガキじゃねえよ、中は完熟。バーン、もういい、わかったわかった。で、杉山邸の内装イメージ固まったか。ああ、お前の提案通り床は総コルク、壁は漆喰でいく。あ、先方はキッチンは大理石をご希望だけど。出入りすんのは主にばあさんだろ、滑りやすいし冬は冷えるぞ。ああ、なんだよ。別に、地球とばあさんに優しい牧本春ね、不気味だ。俺は誰にでも優しいぞ。ところで大理石といえばコータの背中がまた。相変わらずお盛んのようですね、牧さん。あれ、みそのうくん。領事、ご無沙汰してます。ずいぶん先まで聞こえてましたよ、ご自慢の変態が。あ、君は婚約したんだって、おめでとう。どうも。独立してますます絶好調って感じだね。あ、先月のコンペのも良かったよ。そうですか。牧本春のコピーとか影じゃ酷評されてますけどね。そんなことは。牧さんは最近住宅やってるんですって。驚きましたよ。どうして。あなたにはスケールが小さすぎる。歴史に残る建造物、口癖だったでしょ。そうだっけ。ま、そういう切り替えの早いとこもあなたの才能でしょうけどね。恋愛も仕事も。ああ、俺も気に入ってるよ。俺も好きでした。